こうして素振りをしてみても皆様方に追いつけるような未来はまるで浮かびません。私の進むべき道はいずこに。強くなるにはどうしたらいいのでしょう。話は聞かせてもらいました。強くなりたい、そう言いましたね。ええ、ですがその方法が分からず。今のお声は？シュバン！おね、闇とあらば即参上、このニナにお任せあれです。ニノ様、どうして木の上から？安心してください、リリさんにおあつらえ向きの修行を私知ってます。本当ですか？それはどのような？私と一緒に忍者を目指しましょう。に、忍者？あの、ニノ様、なぜ私たちは温泉にいるのでしょう。そして今まさに私の足へ結びつけられているこの道具は。よくぞ聞いてくれました。今からリリさんに忍法水走りの術を伝授します。これはそのための道具、その名も水雲です。どんな状況でも動じないクールなハートを持ち、あらゆる忍法忍術を使いこなすとてもすごいジャブ。それが私たちの目指す忍者。忍者修行は心、技、体を同時に鍛えられるベストプラクティスなのです。ここまではお分かりいただけましたか？なるほど、なる、本当？というわけで、まずはこの水雲を使って温泉を渡り来てみましょう。最強ジョブ、忍者への第一歩を踏み出す時が来たのです。はい、では参ります。第一歩、まずは水面にしっかりと立つ。しっかりと立って第一歩を。歩こうと踏みしめるから転んでしまう。なら水面を流れるようにそーっと。こうなれば沈んだり転ぶ前に渡り切ってしまいましょう。踏み出した足が沈むより先に反対の足を上げ、次はその逆を。やはり私はニノン様が稽古をつけてくださっているというのに、この低たらく。リリさん、諦めないでください。初めての挑戦に失敗はつきものです。忍者とは時に耐え、時に忍び、主を守るもの。必要とあらば汗にまみれ、泥にまみれ、温泉にまみれることもあるでしょう。しかし、どんな状況でも諦めない、そんな雑草魂こそ忍者には重要なのです。ニノン様、そのような鼓舞激励を頂戴しては私もこれ以上情けない姿をお見せするわけには参りません。改めていざ参ります。1、2、3。向こう岸まではまだ遠いですが、揺れる水面にも慣れてきました。この調子であれば。見違えるような集中力ですね。残り半分は切りました。その調子です。諦めないことが肝心とニノン様もおっしゃいました。
この小さな一歩も万里一空、積み重ねれば一人前の忍者への道につながっているはず。そうなると忍者になった暁には、私は兄様をお助けする者としてお仕えすることになるのでしょうか。兄様のそば使いとして行獣座がを共にし、た例えば弱みでも警護が必要ですよね。それはつまり兄様のお背中を流したりなど。リリさん、前を見てください。前？岩礁にぶつかってしまったようですね。大丈夫ですか？はい、雑念が入ってしまったようです。お恥ずかしい。何でしょう、妙な感触が。やっと気づいてもらえました。あゆみさん、温泉の中に忍んでいたとは、まさに水遁の術ですね。こちらこそ大変失礼いたしました。ですが歩様、どうしてあのような場所に。温泉に入っていたらリリさんたちが来て、それで邪魔にならないよう隅の方に移動したんですけど、さっき転んだ拍子に巻き込んでしまったというわけですね。誰もいないと思ってましたが、申し訳ありません。いいんです、いつものことですから。私ってばいても気づかれないほど影が薄いですし。しかしちょうどよかったです。あゆみさんにぜひお願いしたいことがあるのですが。私にお願いですか？じゃあやってみますね。これは歩美様の気配が消えて、ちゃんとここにいます。これぞまさしく隠れ身の術です。私もここまでの技を見たのは初めてですね。リリさんもやってみてください。コツなんかは体験しながらの方が教えやすいと思うので。はい、よろしくお願いいたします。すっかり周囲に溶け込んでますね。あゆみさんみたいに消えてしまうほどではありませんが、この短時間ですごい上達です。それにすごい集中力です。私たちの話し声も聞こえてないみたいで。あれ、あゆみ様にご教授いただいた呼吸のコツのおかげでしょうか。とても静かな心持ちです。しかしこの熱気はやはりジオゲヘナと言うべきでしょうか。神徒を滅却すれば火もまた涼しと言いますが、しかしいささか熱すぎるような。ぐるる、あリリさんが気づいたようです。リリさん、魔獣は落ち着いてください。リリさんが集中している間に魔物が近くに寄ってきちゃって、私たち何度も声をかけたんですけど。その私はどうすればよいのでしょうか。このままだと危険なのは間違いないと思われますが。
の魔物は強力な毒を持ってるはずです。下手に動くと噛まれちゃうかも。リリさん、ユミさんの教えを思い出してください。明鏡止水の心で自然に己を溶け込ませるのです。なるほど、ここは動かずに耐え、魔物が去るのを待つ作戦ですね。嵐が過ぎ去るのをじっと待つように、ないだ水面のように明鏡止水の心持ちで。なんと魔物がリリさんのそばに腰を下ろしました。全く警戒した様子がありません。ここまで自然に溶け込むとは恐るべしですね。これは魔物と私の根比べということでしょうか。しかし忍者は雑草魂、そう二郎様がおっしゃいました。ここは何としても耐えてみせねばなりません。神道を滅却すれば火もまた涼し、神道を滅却すれば火もまた涼し、神道を滅却すれば火もまた火もリリさんが茹でた子になってしまいました。さすがに気合で炎の熱は乗り越えられないですか。魔物もリリさんに気づいちゃいました。どうしましょう。とりあえず助けに。あれ不審者の通報を聞いてパトロールに来てみれば。何をやっているんですか、あなたたちは。つまり温泉での騒ぎも今の魔物に襲われていたのも全部その忍者とやらになるための修行だったと。はい、お騒がせしてしまったみたいで申し訳ありません。いえ、そちらのお二人もリリさんの知り合いということで承知しました。それでは。したね、優れた腕前にもかかわらずそれを飾らぬ奥ゆかしさ、さぞ名のある武芸者とお見受けしました。先ほどの花修理券も見事なお手並み。つまりあなたは歴戦の忍者ですね。意味がわかりません。隠さずとも良いのです。確かに忍者とは己の正体を隠すものですが、そんなアネモネさんを見込んでお願いがあります。ぜひ私たちの師匠になってくれませんか。どうかお待ちください。なんで私が。それに師匠って何ですか。あの、アネモネ様、私からもどうかお願いいたします。少しのお時間だけでもどうかご教授いただけないでしょうか。あの、私からもお願いします。リリさん、本当にすごく修行を頑張ってて、それで私の時間だけなら付き合ってあげます。忍法百裂手裏剣シュバーババババババー。おお、アネモーネ
言う通りにしたら命中率がぐんと上がりました。ニノンさん、投擲武器で数に頼るなら敵の逃げ道を塞ぐ軌道を紛れ込ませてください。あの、ありがとうございます。アネモネ様、修行に付き合っていただいて。本意ではありません。こうしないとあの忍者忍者うるさい人がずっと追いかけてきそうでしたし。それでも感謝申し上げます。変な人ですね、あなた。そうでしょうか。はい、まるであなたたちの仲間の騎士の人みたいです。そんな、私などが兄様と遺体同心など恐れ多いにも程があります。リリさん、よくぞ厳しい修行に耐え抜きました。これで忍者ビギナーの免許皆伝です。はい、ニノン様、ご指導ありがとうございました。あゆみ様、アネモネ様にも感謝いたします。あの、今更ですけど、その忍者というのはどういった存在なんですか？忍者とは東国のトラディショナルなエージェント、忍法と呼ばれる秘術を使うスーパー戦士、それが忍者です。その中でも特にマスタークラスの忍者チーム戦隊という五人衆の世直し物語は今なお語り継がれる伝説だとこの秘伝書にも書いてあります。戦隊ですか？ニノンさん、その本ちょっと見せてもらってもいいですか？はい、どうぞ。戦時中お江戸のフリーマーケットで手に入れた公式ゆかし秘伝の書です。秘伝書にしては随分饒舌な語り口ですね。それにこの荒唐無稽な内容、あ、巻末にかすれてますけど何か書いてあります。この物語はフィクションです。実在の忍者、流派、団体とは一切関係がありません。つまりこういうことでしょうか。その本は忍者の秘伝書などではない子供向けの読み物で、したがって今日行ってきた修行の大半も全くのフィクションだったんですね。そんなー。それに皆さんをそばで支えられるようにとリリさんは忍者を目指してるみたいですけど、主のためなら己髪を影に潜め続けるのが密偵のあり方。おそらく忍者も同じで、それなら皆さんと共にいたいリリさんが本格的に忍者を目指すのはそもそも悪手なんじゃないですか。確かに考えてみれば、本物の忍者となり影から兄様をお守りするというのは、それは兄様と今以上にお近づきになれなくなるということ。まあそれでもというならご自由に。いえ、大変参考になりました。おっしゃる通り、他にもっと自分に合った道があるかもしれません。
今の段階でこれしかないと決めつけるには時期尚早ですし、もっと適性のある戦い方を模索するべきです。決して兄様のことは関係ありませんので。はい、やっぱり変な人。ロザリア、どこに行っちゃったんだろう。そう気を落とすな。あと、言っていいのかわからんが、こちらの世界はまだまだ広い。アリサの探すロザリア殿もどこかにいるかもしれん。ありがとう、モニカさん。そうだね、こっちの世界はまだまだ広いんだし、きっとロザリアもどこかにいるはず。頑張って探すぞ。アリサには先ほどの巨大トカゲとの戦いで助けられた借りがあるからな。わらわたちも協力は惜しまんぞ。あれ、あっちで何かやってるみたい。イリア、ちょっと見に行こう。だあ、分かった分かったから、そう引っ張るでない。それじゃ早速バトルだ。スレートは持ってきてるよな。スレート、何それ。その石の板のこと。おいおい、スレートがないのにバトルはできないだろ。もしかしてモンスレートファイト知らないの。モンスレートファイト。僕が説明しましょう。モンスレートファイトとは、このジオゲヘナで子供たちに大流行中の新感覚対戦ゲームなのです。このルーン魔法の刻まれた石板、スレートに封印された魔物たちを駆使して手に汗握るバトルを繰り広げる。夢と汗と涙、そして僕たちのお小遣いをかけた熱いゲームなんです。ふむ、ランドソルでも似たようなゲームで子供たちが遊んでいたな。あちらはただの紙で、ルーンとかいう魔法は使われていなかったか。あ、そうそう、そのカードゲームを元に作ったんだ。ちょっと前かな、この村にリスのビーストと双子の魔族の姉ちゃんたちが来て、俺たちと一緒に遊んでくれたんだ。その時にみんなで遊べるようにって余ってるカードをいっぱいくれたんです。双子の魔族？よりのかかりこ？何やっとるのじゃ、あやつら。だけど、森から飛んできた火の粉で全部燃えちゃって。この世界の木って燃えてる花が咲いたりしてるもんね。エルフの森じゃ考えられない景色だよ。で、俺たち思いついたんだ。なくなっちゃったなら作ればいいじゃんって。素材に石を使ってカードの種類を再現して、いろいろ独自のルールも追加したりしてるんですよ。ほー、それでこれどうやって使うの。遊んでみたいの。しょうがないな、あの姉ちゃんたちも初心者には優しくって言ってたし。はい、それじゃあみんなにこの空のスレートをあげます。早く行きましょう、あんまり遅くなると危ないので。行くってどこにだ。それにこのスレートはソナダラのと違って何も書いていないようだが。そんなの決まってるじゃん、これからスレートを作りに行くんだよ。石板には
魔物を出し入れするルーン魔法がかかってるけど、最初から魔物が入ってるわけじゃないんだ。自分で魔物を捕まえて石板の中に入れる。そこで初めて魔物の入ったスレートになるってわけ。他の人に借りたスレートだと言うことを聞いてくれないんです。だから自分たちの手で捕まえないと。そういう仕組みだったのか。つまり自分自身の相棒は己で探せと。相棒？それって眷属みたいな？眷属？うん、似たようなものかもしれぬな。わらわにとってのコウモリたちのような感じかな。おっと、みんな静かに。見て、あそこにプチデビルマジシャンがいるでしょ。プチデビルマジシャンは目につくもの何でも魔法で攻撃するんだ。だから一人が気を引いて。おい、こっちだぞ。その隙に僕が捕まえる。えい。おお、魔物がスレートの中に吸収されて。これで魔物ゲットです。今のはプチデビル用の捕まえ方でしたけど、もちろん魔物ごとに捕獲の仕方は変える必要がありますよ。ふむ、魔物一匹捕まえるにしても生態や特徴をしっかり把握する必要があるわけか。マリサ、どうかした？ううん、ちょっと考え事をしてて。そのスレートを作るのって魔物とはいえ群れや家族から引き離すことになるでしょ。私が捕まえちゃうことで離れ離れになっちゃうのは少しかわいそうに思えちゃって。分かってないな、エルフの姉ちゃん。このスレート作りはさ、遊びだけでやってるんじゃないんだぜ。え？スレートを作るために限らず、魔物を放っておくと大変なんです。みんなで育てた作物とか勝手に食べられるし。魔物はどんどん増える一方だし、増えすぎた魔物が村に入ってきたら俺たちより小さい子なんか危ないだろ。だから俺たちが魔物を捕まえてスレートを作ってさ、それが村のみんなのためにもなったら最高じゃん。村の平和のために。そうだったんだ。みんな偉いね。俺たちの話はもういいってば。それよりみんなスレートを作りに来たんだろ。早く魔物を捕まえようぜ。見つけた。あれは確かワイルドファイアボア。炎をまとったちょっとつ猛進に注意だっけ。群れで行動してるわけじゃないみたいだし、このまま放っておくと村の人たちに被害が出る。魔物が原因でジオゲヘナの森が荒れてしまっているなら、森番を目指す以上私はみんなを守る側に立たなくちゃいけない。そうだよね、ロザリア。魔物が包囲戦術を使うのか。厄介だな。だが気に入った。ぜひとも我が勢力として迎え入れたい。私が勝てばその力を存分に役立ててもらうぞ。サウルスはないようじゃ。さすがはジオゲヘナといったところかな。バンビーの手前、情けない姿は見せられん。仕方あるまい。もしやりたいから苦手なんだな。この
なんとかなればの。しかし元の姿には戻れたようじゃな。ならばわらわの全力、威風と敬意を持ってその身に刻むがよい。あの姉ちゃんたち、すっげえ。俺たちじゃ手も足も出ない魔物まで捕まえてる。お？ところでどうしたの？まだ魔物も捕まえてないみたいだし。なんだよ、もうすぐ日が暮れちゃうぜ。それともスレート作りはやめてみんなに合流するか。ほんとね、なんかバンピーちゃん全然ピンとこないんだ。どの子がいいのかなって。おー、その気持ちすっげーわかる。強さも大事だけど、見た目のかっこよさも重要だよな。でしょでしょ、どうせなら一番強くてかっこいい子がいいなって。それならあそこに行ってみるか。だけど姫様たちは危ないから森の奥には行っちゃダメだって。ほんと？何の話してるのあんたたち。この森の奥にさ、すっげー強い魔物が出る場所があるんだよ。もしかしたらお前の気に入る魔物もいるかもしれないぜ。ちょっと危ないかもだけど。やっぱり危ないよ、やめようよ。平気平気、バンピーちゃんに任せなさい。どんな魔物が出てきてもすぐやっつけちゃうんだから。うわ、近くで見るとすげえ迫力だな。ほう、あの子を捕まえるの？ああ、作戦はこうだ。まず俺たちがスレートを使って魔物を召喚する。それであいつが弱ったところでスレートに閉じ込める。手ごわそうだったら僕が援護しつつ安全な場所まで撤退だね。わかった、やるよ。おいで、ガラガライチゴヘビ。出てこい、ドンドドドン。先制攻撃だ。あんたたち結構やるじゃん。よし、それじゃあスレートに封印を。あれ、すごい速さで逃げてっちゃった。もう、バンピーちゃんのスレートになりたくないの？そういう感じじゃなかったけど。なんだ？この地響き、まさか。ワイルドワルクローはこいつの気配を感じ取ってたんだ。こんな魔物が出るなんて聞いてないって。とりあえず逃げるしか。決めた、バンピーちゃんあれにする。あれにする？あれってまさか冗談だろ。あの魔物すっごく大きくて強そうでしょ。スレートになってくれたら最強だよね。そりゃあそうだけど。だからバンピーちゃんの相棒はあの子にします。決定。でもスレートにするならあれと戦って捕まえないといけないんだよ。僕たちだけじゃとても。バンピーちゃんたちだけじゃ無理でもみんながいれば大丈夫でしょ。お主は、あれ、あれほど一人で動くのと言うたのは
に。迷子になりって。迷子じゃないもん。二人も一緒だし。ごめんなさい。俺たちが一緒に行こうって言ったから。あとでみんなまとめて説教じゃからな。ま、それはそれとして。先にあのデカブツを何とかする必要がありそうじゃね。というよりはやつ、わらわたちが前に撃退した魔物ではないか。そうだな。以前戦った時につけた傷がそのままだ。しかし、追いついてみれば、なんだこの状況は。まあまあ、モニカさん。それで、あの大きい魔物を倒せばいいの？捕まえるの。あの子をバッフィーちゃんの相棒にする。あの子をスレートに？やっぱり無茶ですよ。あの魔物は規格外すぎます。スレートにするなんて。そっか、なら私たちも手伝った方がいいよね。モニカさん、そっちの準備は大丈夫そう？ああ、過去にこの4人で奴と戦っているしな。以前の通りにやれば問題なく勝てるだろう。本気であいつとやり合うのかよ。っていうか、勝ったって？ふん、怖っか。モーンスレートファイトに関して教えてもらったレイジャー、今度はわらわたちがあの魔物との戦い方を教えてやる。その目を見開いてよーく刻みつけるがよい。あの魔物の場合、まず狙うは足じゃ。膝をつかせ、危険な光線を打たせぬようにする。はぁ、次は胸部に見える結晶体。エネルギーの蓄積されたそこを狙うぞ。アリサ、私に合わせてくれ。わかった、モニカさん。この矢に全力を込めて貫く。バッフィー、これで厄介な光線は封じた。最後は任せたぞ。よし、バンピーちゃんの本気見せてあげる。スレートキャプチャー。捕まえた。捕まえちゃった。今日からあんたはバンピーちゃんの相棒なんだから、よろしくね。でも負けないぜ。俺の必殺コンボが決まれば。バンピ、すっかり夢中じゃな。あのような遊戯に夢中になるとはまだまだ子供じゃな。いいではないか、イリア殿。子供は子供らしくが一番と言うし、それにしてもあの森ですっげえ魔物捕まえたって本当？どうやって捕まえたの？教えて教えて。これレアスレートだ。他にどんなスレート持ってる？バトルしようぜ。イリアさん、モニカさん、手伝って。さっきからずっとみんなに懐かれちゃって。爆発的な流行というのは本当のようじゃな。ジオゲヘナには娯楽が少なかったせいもあるだろうが。くっそー、俺のコンボが通じないなんて。バッフィーちゃんの勝ち。じゃあ次はアリサの番ね。よし、負けないよ。あ、勝負の前に
一旦スレッドに帰りなさい、あんたたち。あれ？今の音、なんだろう？バンピーちゃんのスレッド、気のせいかな？ひびが入ってない？え？ひびですか？ちょっと見せてください。これは…え？何？このスレッドがどうかした？スレートには魔物を出し入れする用のルーン魔法がかけられているって話はしましたよね。そのルーン魔法のおかげでスレートで召喚した魔物はテーブル上に作った魔法フィールドに出せる程度の大きさになるんですけど、もしもその石板が壊れちゃったりするとどうなるの？石板にかけられたルーン魔法が破れて封印が解放されちゃいます。多分封印が解放って、つまり、魔物？こんなでけえの一体どこから出てきた？武器だ。戦える者は武器を取れ。うわ、やっぱりこうなるよね。皆さん落ち着いてください。なんじゃこの騒ぎは。バンピー、どこにおる？バンピー、まずい、村が潰されてしまうぞ。総員戦闘用意。すっげー、でっけー、かっこいい。僕たちもあんな魔物捕まえられるかな？かっこいいでしょ。でも勝手に出てきちゃダメなんですからね。のんきに言うとる場合か。とりあえず魔物をスレートに封印。いや、まず事情の説明か。ああ、もうなんで毎回こうなるのじゃ。